どうもこんにちは、ライラと申します。今回から2017年に発売されましたリトルナイトメア、こちらの作品を遊んでいこうと思います。よろしくお願いいたします。巨大船舶モーの奥深くで目覚めたシックスが船から脱出しようと試みるところから物語は始まります。多くの危険が潜む船内を一人知恵を絞り、住人たちをかいくぐりながらシックスは進む。決して音を上げることなく運命へと立ち向かっていくというものです。2月にですね、2の方も発売されるということで、そちらも楽しみにしながら遊んでいこうかなと思いますので、よろしくお願いいたします。さあ、ということで早速移動ができますね。この子が6なのかな。で、ジャンプができる。で、これでライターに火をつけることができるみたい。で、しゃがむ。なんか小走りな感じで可愛いですね。で、物を持ったりすることもできるみたいですね。押しっぱなしか。なるほど。で、離すと置くと。ちゃんと、倒しちゃったけど、ちゃんと置くんだね。偉いですね。さあ、では進んでいきましょう。これもしかして結構奥行きとかもある感じかな。明かりをつけていこう。なるほどね、ランタンなのかな。で、火を灯すことができると。なるほどですよ。で、この中かな。よし、行きましょう。しゃがんで入ると。暗いっすからね、なんせ。とりあえず、明かりだよね。まあさすがにさ、最初からやばいことをしてくる感じではないと思っているんだけど、雰囲気からはまあすでに怖いよね。脱出ですもんね、目的は。この辺大丈夫かな。よし、行きましょうか。さあ、階段登って、まあ、視点遠くなるとまた雰囲気出ますね。で、こっちは大丈夫。これは？お人形さん。どうなんだろう、これ持ってた方がいいのかな、お人形さん。あーやってしまった。やんちゃだった、この子やんちゃだった。これ動かないか。これ濡れるのは大丈夫なんだね。多分あそこの中に入るのかな。あそこを目指してみようか。
こっち登って、あら、はいはい、こんな感じか。ジャンプ中に掴むみたいな感じか。わかりました。なんだろう、トイレットペーパーみたいなやつが。一応スティックを入力しながらボタン離すと投げる扱いになるのかな。それってそういうことかな。この紙は見ることはできないかな。うーわ、もう怖いんだが。うわ、傾いてる、もしかしてこれ。とりあえずこの椅子かな、多分使えるよね。よし、こっち持ってって、この辺にセットして、はい、よーし、ありがとうございます。とりあえず明かり大事大事。今度は何だろうね。あれ、なんかいない？気のせい。こっちも気になるね。入ってみましょう。なんか正規ルート的にはさ、上っぽいけど、ちょっと気になりますよね、こっちも。行ってみようか。お、ランタンあった。つけよう。とりあえず戻るか一回。ランタンだけっていうわけではなさそうですけどね。なんかあるんじゃないかな。こっちで何かをしてからとか。あんま見てないですもんね、こっち。お、これ開くんだ。あーなんかとんがりコーンかぶった妖精さんみたいな方がいるんだけど、あっと思ってる。なんだろう、話しかけたりすることはできないっぽいね。できないのかな、とんがりコーンさんがいる。さあ、ということで、上じゃないかなとは思うんだけど、これ使って登るのかなっぽいね。はい、やばいやばい、意外と足腰は丈夫なようで。シックスさん、はい、登って、なんか昼的なのがいましたよね、今。おー、出てきますか。さあ、進んでいきましょう。この部屋はこれなんだろう。なるほど。はい、危ない、危ない。すごいところ掴んだ今。これ関係ないかな。さあ、これ登れたりはしないかな。ってことはこっちかな。 OK、 行きましょう。待って、これ持てる？持てません。行こう。あー、とんがりコーンさんが。おっ、なんだなんだ。え、待って、結構やばいんじゃないこれ。うわー、ほぼほぼ即死なんだね。これは気をつけなければ。
おーし、いけたいけた。さあ、脱出。はい。OK。で、火つけて。これはここから登れそうだね。登ろう。ああ、とんがりおさん。待ってね。これは。こっちかな？え、怖ないっすか？あ、いけたいけた。さあ、上に行きましょう。危ない。これちゃんとね、真横に移動するぐらいのつもりで行かないと。割と普通に今みたいなことがありそうなんで。これは、危ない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 。こっちでいいのかな？さあ、進んでいきましょう。なんだろう、ここ上手い人飛び越えていけたりするんだろうか。これはさあ、回してまして、はい、そういうことか。そこに行けばいいのかなってことは。わかりました。じゃああれだね、ダッシュが必須じゃないかな、もうこれ。さあ行きます。はい、ダッシュダッシュ。オッケー、スライディング。かわいいですね。雨の日とかで頑張ってほしいですね。これはどうなんだろう、関係あるのかな。上は大丈夫。危ない。結構シックスさんね、足腰丈夫ですからね。これはなんかありそうだよね、この部屋。上でいいのかな、このなんか布みたいなやつ。登っていきましょう。いいよ、しご。とりあえず火つけるか。サランタンさん、オッケー。多分ね、これビリビリってなっちゃうから、触ったらアウトだよね。触ってみるですね。あ、そういうことか。ただ高いから届かないね。あのレバーっぽいな。これ使いますか。お、使えそうだ。なんだろうね、このなんかトイレットペーパー入れみたいな。キッチンペーパーかな、わからんですが、使わせていただきましょう。見回す。これもテクにはなりそうだね。さあ、ではで、今のうちに抜けてしまった。この部屋は
なんかありますかね。お、いけたいけた。これは多分戻る用かな。なんだろうね、このお部屋は。ブランコ。おー、なんか子供部屋みたいな感じなのかな。だいたい分かったぞ。多分ね、これこの部屋も走って通過する必要があるんだと思う。さっきのレバーと連動じゃないかな、次の場所も。なのでここから戻ります。さあ、ではもう一回行こう。で、ダッシュダッシュ。ちょっと助走ついてるのかわかんないけど、ちょっと早いね。気持ち早い感じする。さあ行きました。お部屋があるね。ここだけ明かりがついてないですよ。またさ、ちょっと傾いてるところがさ、雰囲気出ますよね。もうなんか楽しすぎて、もうシックスさんめちゃルンルンなんだけど。ルンルンに移動してるんだけど。あ、そういうことか。これちょっと初見殺しだね。明かりに当たったらダメなんだ。わかりました。気をつけていこう。めちゃめちゃ楽しい。スライディングめっちゃ楽しい。で、ここ大丈夫だよね。あー、なんか固まってる子ってさ、もしかしたらあれじゃないかな。この6みたいに脱出しようとして失敗したって意味なのかな。どうなんだろう。めちゃ怖いですね、そう考えると。とりあえずここだよね。うわ、めっちゃ見よるね。まあ、特にパターンはこれは変わんないかな。急にわってこっち来たりしないよね。さあ行きます。とりあえずこっちのは大丈夫か。じゃあ登っていくのかな。どこから行けるかな。ああ、行けるか行けるか。 OK です。ここ大丈夫かな。とりあえず火をつけます。そして登ります。よし。で、駆け抜けちゃっていいかな。なんかあるかい、この辺。ごっつんしちゃったね。地味に痛いやつ。本当お人形さんがありますね。
これもなんかありそうだよね。とりあえずここまでっぽい。さあどうする。どこ行けるかな。なあ、普通にこっち行けるか。なんかやばい気がする。うわあ、動画のご視聴ありがとうございます。ちょっとでもいいと思っていただけましたら、チャンネル登録、高評価、コメントをしていただけますと嬉しいです。また、Twitter、Instagram などもやっております。こちらのフォローもぜひよろしくお願いいたします。動画概要欄にございます。そして、他のシリーズもおすすめなので、画面に表示されていると思いますので、こちらもチェックしてみてください。